寒いけど年々寒くなってるよね。この地球のデータ見る限り寒くなってるでしょ。地球温暖化とかってデマばらまいてるの誰なんだろうな。わけわかんねえよこの世の中本当に。寒いな。スカスだ。二酸化炭素も悪にしてるのもおかしすぎるよね。だってね、二酸化炭素がないと植物が光合成できないでしょ。そしたら酸素が作れなくなるんだよ本当に。孤独の雪遊び。